皆さんこんにちは、ぴよゆなです。本日はこちらのお風呂の蓋をオキシクリーンで綺麗にしていきたいと思います。この溝にねカビが生えちゃってなかなか取れないんですよね。浴槽は毎日ピカピカに洗ってもなかなか蓋本腰入れて洗うっていうことなかったので、今回これ頑張っていきたいと思います。というわけでこちらコストコで購入したオキシクリーンです。 5.26kg 入って2268円でした。まずはこの浴槽にね栓をして、この中にお風呂の蓋を入れていきます。こんな感じで横に寝かせて入れていくといい感じで収まるかなと思います。はい、なんかこんな感じでちゃんと収まりました。それではこの中にオキシクリーンを入れていきます。今回は付属のスプーンですり切り10杯入れていきます。結構量多いなと思うんですけど、目安量としては、お湯10リットルに対して付属のスプーンすり切り1杯ということなので、まあお風呂100リットルぐらい入れるとして、今回は10杯入れました。結構ねたっぷり入っているなという印象です。ここにお湯を入れて溶かして、そしてつけ置きするという手順です。はい、では湯温を高めに設定していきます。今回は60度、やけどに注意してください。この温度が一番オキシクリーン働きやすいと言われています。そしてシャワーでねオキシクリーンを溶かしながらお湯を張っていきます。固まっているところなどあるんですけど、シャワーをこう狙い撃ちするような感じで溶かしてお湯を入れていってください。これやってみるとわかると思うんですけど、シャワーでね浴槽にお湯張るのって結構時間がかかるんですよね、少なめと思ってても。なのでちょっと根気強くやってみてください。それからちょっと私こんな感じでやってますけど、お風呂の蓋を入れる前にオキシクリーンとお湯を入れた方がやりやすいかなと思います。はい、というわけで水圧強めのシャワーでオキシクリーン溶かせましたら、こんな感じでお湯を張ることができました。こういうタイプのお風呂の蓋って浮いちゃうので、ちょっと棒とか手袋したりとかで全体的に浸して、そしてまあ時々ねこうひっくり返したりしながら何回もこれやりました、繰り返して、そしてじっと待つ、まあ入れ替えるみたいな感じで、はぁ5時間置きました。どんな感じになってるでしょうか。はい、お湯を抜いてちょっとねこすっていきたいと思います。まだ汚れはね完全に落ちてません。でもねこするとこうやって簡単にね取れてくれます。わかるかな、ちょっと見えにくいんですけど、カビが浮いてる感じなので結構取れやすいです。ひたすらゴシゴシしていきます。で今我が家賃貸なんですけど、なんか賃貸って言い訳みたいに聞こえるかもしれないけど、こうなんかあんまり愛着が湧いてないので、掃除がねこう苦というか、なんでしょう、こう嫌なんですよね。生活する上で必要最低限のことはするけど、カビ取りとかね、なんかマイホームアカウントとか持ってる人は葉書にマステ貼ったりとか、お風呂の縁にマステ貼ったりとか、フィルターこまめに変えたりとかして、そういうのがねこうなかなかやる気が出ない今日この頃というか、ここ数年というかもうずっと私なんですけど、みんな賃貸どうしてるんですか、なんかやりにくくないですか。みんなちゃんと愛着持って掃除してます、細かいところ。私はしてません。なので時々急にしますと、ちょっと喋ってる間に仕上げ、こんな感じでシャワー流しながらこすっていきました。じゃーん、見てわかりますよね、綺麗になってます。かなりこのパッキンというかゴムの部分の筋張ったところに溜まってたカビも結構取れてて、かなりしつこめのもう着色しきってますみたいなやつは取れなかったんですけど、だいたい綺麗になってますよね。こんな感じでもう私的には大満足です。まあ手間だったことといえば、やっぱり浮いちゃうので向きを変えて繰り返してっていうのを、その5時間つけ置いてる間こう繰り返してやってたことがちょっとね苦でしたけど、まあそれを除いてはもうつけてただけなのでいいかなと思います。綺麗ですよね。うん、いい感じ。ぬめりも全然ないです。ぬめりはちょっと画面では伝わらないんですけど、いい感じだと思うんですよね。これちょっと見て、ちょっと息子が叫んでいますけど。すいません、ちょっとねビフォーアフター比べてみたいです。これが洗う前すごいもう黒いカビが、汚いですよね、もう使いたくない、置いときたくない、見たくない。
で、まあ置きスクリーン向き変えながらつけおいて、こすってみるとこんな感じでいいですよね。綺麗になってます。これはね、もうかなりおすすめ。もう何でもかんでも置きし付けしとけば綺麗になりますからね、大体のものは。まあ使えないものもあるので注意してください。というわけで今日もご視聴ありがとうございました。皆さんもぜひねやってみてください。チャンネル登録そして高評価よろしくお願いします。以上ぴよゆなでした。バイバーイ。バイバーイ。